野獣は子供たちをさらっていくぞ。夜になるとやってくる。まさか。奴の首を切り落とすまでは安心できない。皆で野獣を殺すんだ。奴を殺すまで安心できない。お願い、子供たちを野獣に食べさせないでちょうだい。このままだと無駄はめちゃくちゃだ。勇気を奮い起こして立ち上がれ。闇と霧と謎に包まれた森を突き抜けて進め。祈りを口に奴が潜む城へと流行る気持ちを抑え。奴の牙は鋭く爪は獲物をえぐる。吠える声が夜の闇に響く。やっつけろ、野獣を殺せ。やめて、そんなことしないで。反対する者は俺たちの敵だ。父親を連れてこい。やめろ、手を離せ。親子はきっと野獣に密告するぞ。出して。野獣からこの町を守るのだ。俺についてくる者は。燃やせ炎、憎しみをかきたて。勇気ある旗のもと、暗い霧の不気味な森の中を城へ取り出す。進め。夜波のように起きた野獣目指し進め。正義のため、剣を振れ、勇気を出して。城を攻撃して奴の首を持って帰るのだ。彼に知らせないと。全部私が悪かったのね。パパ、どうすればいい。落ち着くんじゃ、なんとか考えよう。出ない試練に、このまたこれ誰でも怖くてたまらない。だから殺せ、正義のためだと勇気を出して。分かってきたよ。生地希望を持ったのがいけなかった。あんな娘なんかこの城へ来なければよかった。もしかしてベルかしら。なんてこった、侵入者だ、侵略者だ。頼みを持ってるわ。ご主人に知らせよ。戦いがお望みなら受けて立つぞ。欲しいものは何でも持っていけ。でもいいか、野獣は俺がやる。進め進め、歯向かう奴らは皆どこだ。ご主人様、邪魔しないでくれ。でも後ろが攻撃されています。奴を殺せ。これはまずい、ねえルミエル、何とかしないと。待て、分かったぞ。殺せ殺せ。どういたしましょう、ご主人様。もう構わないよ、クルに任せよう。